今回はパーリーという鹿の革製品を中心に取り扱うブランドのペンケースを購入したので紹介します。文房具店で購入したんですけど、通販でも購入できます。ペンケース以外にも財布とかキーケースとかいろいろあるので、革製品が好きな方はぜひ見てみてください。では中身を取り出します。こちらは鹿の、特にフィンランドエルクの革を使ったスタンドペンケースです。価格は6600円です。パッと見滑らかに見えるんですけど、よーく見ると野生を感じる傷だったりとかが見られる革もあります。見た目が綺麗すぎるというのもいいのですが、ちょっと生々しさというか野生味があるというか、そういう傷が見られるのも味があって、個人的にはすごく好みです。このペンケースのカラーはレッドブラウンです。他にはキャメル、レッド、ブラック、カーキ、ネイビー、パープル、合わせて7種類のカラーがあります。 L 字のファスナーになっていて安心の YKK です。ファスナーに関しては全く不満がありません。こんな感じでスタンドできますよっていう写真が載っています。見ての通り裏返して支えになるようにして自立します。もう一つ革の説明書が入っています。鹿の革の取り扱いについてですね、メンテナンスフリーっていうのがありがたいです。水とかには濡れない方がいいんですけど、たとえ濡れたとしても経年変化していくと目立たなくなってくるそうです。このエルクの革のいいところは、分厚くてふわふわで表面が滑らかに仕上がっているとこです。このカラーだと余計になんですけど、まるでパンケーキのようなんですよね。そしてこの革めちゃくちゃ柔らかいんですよ。もうぐにゃぐにゃです。パンケーキみたいですよね。最初手に取った時はなんだこれって思ったんですけど、ずっと触ってるとずっと触っていたくなるんですよね。この革の魅力にどんどん虜になっていく感じです。中は裏地は使わず革の裏面そのままですね。安い革製品ではよくあるクズがポロポロ出たりとか、そういうのはなかったです。ではスタンドペンケースになるように裏返してみますね。ちなみにこれペンを先に入れてからの方が裏返しやすいです。こんな感じでしょうかね。意外と安定感があって満足です。裏返しが足りないと支えが弱くなるので、思ってるよりさらにもう少し裏返した方がいいでしょう。それじゃあこの状態でペンを入れてみます。結構入りましたね。ペン12本に定規2本にスティックタイプの消しゴム2本ですね。それじゃあここから締めてみます。普通に締まりますね。外見上は結構パンパンに見えますね。ちょっと不満があるとするなら、15センチ定規があまり余裕がないってとこですね。綺麗にまっすぐ垂直に入れると少し締めにくいと思います。一応あれだけ一緒にペンを入れても締まったので、あまり深刻に考えなくてもいいかなとは思うんですけど、気になる人は気になるとこかなと。12センチ定規はちょうど良かったです。ペンケースの底はこんな感じです。革を折り返して縫い合わせてる感じですね。例えばこの縫い合わせてる出っ張りのところに製図用シャーペンとかのペン先が引っかかったりしそうなのがちょっと心配ですけどね。ある程度ペンの本数を入れてたらあまり引っかからないとは思うんですけど、すごく神経質な方は気になってしまうかもしれません。それでは本数の目安がわかるように容量の方をしっかり見ていきます。とりあえず太めのペンだけ入れていきます。
14本入りました。これだけ入れてもしっかり締まりますね。ただ結構パンパンなパンケーキになってしまいましたね。結構容量はあるんですけど、その分ちょっと不細工になってしまいます。次は定規と消しゴムを入れた状態でペンがどれぐらい入るか見てみます。太めのペンが9本入りました。まだ入りそうですけど、15センチ定規があるのでファスナーが締めにくくなることを考えると、これくらいの本数までが適量なのかなと思います。というわけで、太めのペン14本ぐらい、太めのペン9本と15センチ定規と消しゴム、余裕を持ってこれぐらいは入ると思ってもらったらいいと思います。細めのペンも入れると思うので、実際はもっと入るイメージです。そのままペン立ての状態にしてみます。いい感じですね。裏返すのが慣れるまでは手間に感じるかもしれませんが、このペンを取り出しやすい形にすることで勉強のやる気スイッチがオンになる気がします。最初のうちだけかもしれませんが、ペン立てへの変え方なんですけど、僕なりのやりやすいやり方は、まずこのペンたちを軸のようにしてある程度めくります。ペンがある程度入っているので皮がふにゃっとなりすぎずめくりやすいです。ある程度めくったら中のペンも一緒にここをつかみます。そして掴んだ方向とは逆側の皮を掴んで下に引っ張ります。バナナの皮を剥くようなイメージですね。これはパンケーキですけど、このやり方ならしっかりとめくれるので安定感がかなり良くなります。あと消しゴムなんですけど、このペンの上の部分に入れることもできます。ある程度ペンが入ってるなら下に落ちていくこともないです。僕はヘデラの消しゴムを入れましたが、これは横幅が少し広めで 2.4 センチくらいです。これぐらいの横幅だと野原工芸とかの長さのペンならこの上の部分に入れることができます。ただちょっとギリギリかなって気もするので、もう少し細い消しゴムだとなおいいです。というわけで、今回はパーリーのエルクの革を使ったスタンドペンケースを紹介しました。革の質感がふわふわで滑らかで、すごく柔らかくて最高でした。結構容量もあるのでペンケースとしての機能も十分でした。あとはこのように家ではペン立てとしても使えますし、インテリア的にもおしゃれだと思います。もちろん勉強するときにこうして立てることでペンを取り出しやすいですね。ただもし学校で使うとしたら、落ちないように向きはこうする方がいいでしょうね。ヨーキー史上満足度ナンバーワンのペンケースでした。史上っていうほど筆箱を持っていないんですけど、ちょっと高いんですけど、その分品質もいいし愛着の湧き具合も半端ないので、誕生日とかで送ってもらうというのもありだと思います。いいところばかり言いすぎた気がするので、最後に悪いところも言っておきます。鹿の皮は銀面っていう皮の表面が剥がれやすいそうです。あと傷がつきやすいです。僕はそういうのも味が出たりヴィンテージ感というのを感じれたりプラスと捉えることもできると思うのですが、そういうのを求めていない方もいると思いますので、気になってしまう方は鹿の皮についてデメリットな部分もしっかり調べてみてから購入を検討してみてください。購入する場合、このペンケースは Amazon や楽天でも購入できます。楽天が結構安かったんですけど、パーリーの公式のオンラインストアだと会員登録したら500ポイントもらえて、購入商品の 10% はポイントをもらえるので、こっちはこっちでお得な気がします。他にもいろいろ革製品があるので、興味があれば見てみてください。一応概要欄にリンクを貼っておきます。それでは今回はこの辺で失礼します。ご視聴ありがとうございました。